今回はブンデスリーガ第23節、ドルトムント対グラートバッハのレビューを行います。スタメンがこちら。ドルは怪我人多数。いつも通りとはいきませんが、今いるメンバーでベストに近い布陣。グラートバッハはここ3試合同じメンバー。怪我人等はあれど、監督的に現状ベストの布陣ってことなんでしょう。序盤、つばぜり合いの展開が続きます。お互いに 3-4-3。がっつり噛み合う状況なので、ボールを持ったらすぐにプレスが来てボールを失ってしまう展開が続きました。メングラはセンターハーフを下ろして4バック風にする工夫もしますが、ドルがゲレイロを前に出して4トップ風にプレスをかけて対応。ボールが行ったり来たりする展開が続きます。その状況が変わったのが20分頃。体力的な問題からお互いのプレスが弱まり、3バックの位置でボールを持てるようになってきました。で、目立ち始めたのがドルトムントの前線。特にマレン。彼がワンツーで最終ラインの裏を狙い始めます。一旦3バックの前に落ちてボールを受け、3バックの一角を前に釣り出し、ボールを預けて空いたスペースを狙うって動きですね。この動きから、前半で2得点をゲットします。先制点は抜け出して打ったシュートのこぼれをロイスが押し込み、追加点はマレンが自ら決めました。で、後半。メングラは4バックに変更。ビルドアップは4バックで行い3トップに数的優位を作り、プレスは3トップで行いドルの3バックと同数で圧をかけていました。これで自分たちの保持の時間を増やし、2点ビハインドの状況をひっくり返そうとしたのでしょう。しかし残念ながらその思惑は外れます。ドルトムントが保持を修正。アザールを前に出して、4-4-2 のような形。4バックに同数で圧をかけます。アザールはもともとサイドバックではなくサイドハーフが本職の選手。なのでこの形への変更も、違和感なく行うことができました。そのため、前半の時と同じくボールが落ち着かない状況になった後半。で、またもやボールが落ち着き始めた後半の25分。得点を入れたのはまたしてもドルトムント。メングラの4バックに対してドルは5トップで数的優位。前線へ安定して配球ができるようになると、途中出場のボルフ、ムココが得点。その後、メングラは意気消沈。そんな相手からドルトムントがダメにダメを押す得点を奪い、最終的にスコアは6-0。圧倒的な点差で試合は終了しました。とんでもない試合結果が示すように、リーグ戦で苦しみ続けているグラートバッハ。現在の順位は13、勝ち点は26で、下手すりゃ降格争いに巻き込まれます。フランクフルトで結果を残したヒュッター監督を、わざわざ引き抜いたのにこのざまです。なんでこんなに苦しんでるのかって言えば、昨シーズンのフランクフルトとの違いで言えば、いろいろな点が、まずヒホジはプレスをかわされた後、ゴール前の守備が全くなっていません。ハイプレス自体はそこまで悪くないですが、それをかわされるとこの試合のようになすすべがありません。ただ、昨シーズンのフランクフルトも引いた守備が硬かったわけではありません。いつだか動画で出しましたが、前残りしている鎌田、コスティッチ、シューバが正確なスルーパス、裏抜けからドリブル、そしてフィニッシュでカウンターを完結させていました。多少の失点には目をつむって、そこからの得点に希望を託していたんですね。じゃあ今シーズンのメングラにその希望はあるかというと、ないから困っているんですね。エンボロがポストして展開、裏に抜けるホフマン、フィニッシュにプレア、みたいな形を作ってもいいと思うですがね。エンボロは一人でボールキープできるし、ホフマンは裏抜け献身的にやってくれる、プレアの得点能力も高いと思うんですが、別に誰がどの役をやるでもいいですが、カウンターの形がないならせめて11人でしっかり守ってほしいのですが、ホフマン以外の2人はそこまで献身的ではありません。なので、計算が合わないと。じゃあこれ以外の選手ってなっても、似たり寄ったりなので大きく変わりません。続いてホジだと、希望はあります。今シーズン、チームトップスコアラーのホフマンです。彼、前述の通り裏抜けを何度も行ってくれて、相手の最終ラインの後ろを突き、決定的な場面でラストパスの受け手になってくれる選手です。が、チームとしてなかなかその場面を意図して作れません。なぜか彼が低い位置に下がって、ビルドアップのサポートをする場面がちらほら。
別にそれ自体はいいことなんですが、そのプレイはもっとテクニックに優れて、狭いところでのプレイも得意なプレア、エンボロにさせてあげればいいのになと、もしくは、スピードのあるエンボロに裏抜けをさせてあげればいいのになと。現状、エンボロは最終ラインの前でポストプレイを行い、ボールの収めどころになることが多く、ホフマンが裏抜けをできない状況になってしまうと、ピッチを縦に広く使う選手がいなくなってしまいます。逆に言うと、それができている時はうまいことボールが回ります。なので、うまいこと調節してあげてほしいのですが、ヒュッター監督そこら辺が特別上手ではないんですよね。あとは純粋に、大外の選手のこの質。ドリブルでの突破がありません。これはもう個人の能力の問題。采配でどうにかなるものではありません。とはいえ、ゴール前の守備と崩しの形の調整は監督がどうにかしてほしいなと。グラートバッハは一昨シーズンにチャンピオンズリーグ出場を果たしたチームです。ブンデスの中では、選手の能力もチームの資金力もある方。それをうまいこと活かして、再び欧州の舞台に立つことを期待したいですが、残留争いの方が近い現状では、それも望めないでしょうね。せめて降格しないことを願います。そんな感じで今回はここまでです。また動画を上げようと思いますので、気にしていただけると嬉しいです。ではまた。